はい、今回はエンジンオイルを交換していきたいと思います。だいたいネットとか、ホームセンターでも全部揃うものになっています。エンジンオイルと、ドレーンのパックで、それから、廃油処理ボックスですね。あと今回はオイルフィルター交換しようと思っています。ネットと、あとホームセンターで物を揃えて、だいたい4000円ぐらいですかね。で、ディーラーとかでオイル交換、オイルフィルターも含めて交換すると、工賃もかかりますので、7000円ぐらいかかるのかな、おそらく。ディナー1食分ぐらいは浮くような感じですかね。では、早速交換していきたいと思います。オイルが今どんだけ汚いか見てみますか。そんなに真っ黒ってことじゃないけど、だいぶ汚れていますね。これがオイルフィルターですね。で、こっちがドレーンのプラグです。じゃあ、廃油処理ボックス。
のね、オイル缶のまま使ってみました。オイル作ってきました。で、オイルフィラーキャップを開けて。量は良さそうですね。で、フィルターを交換した場合は、一回エンジンをかけると、そのフィルターの中のオイルが入っていくので、ここから量が減っていきます。なので、フィルターを変えた場合は、一回エンジンかけて、もう一回量を調整した方がいいですね。